皆さんおはようございます。おはようございます。我々は今日から登山に行くわけですが、はい、今日からちゃんと食料持ってきましたか？持ってきました。おにぎりと、うん、あの盗難した時用にじゃがりこ、カロリーメイト2箱買った。同じチョイス一緒なんだけど1本満足みたいなやつ持ってきた。モコピは山を舐めてるので遅刻してます。舐めてんのか。ヤマップ、あ、ヤマップ。ヤマップって何？ヤマップっていうアプリがあって、そう、山記録を残すことができ、なるほど、登山届も出すことができ。へえ、今日出すの？出した。私名前は書いてないよ。わかります。でも一応4人グループで、出してくれたんですか？ありがとうございます。そう考えてなかった。なんか遭難する気だけ満々で、でも満々じゃないですか。そう、書いてないっていう、遅れた人のこと山舐めてるって言いながら行ってきます。いつから山？まだまだ。まだ？うん、確かにね。まだ？まだやで。なんか。おい。やめなさい。ビアマウント。ケーブルカー乗るの？乗らない。乗らない。マジでトイレねえじゃん。ないよ。じゃあこれでケーブルカーだとここまで行けじゃん。へえ。寺もねえんだ。寺ないっけ？あ、寺ないね。でも帰り1号路だもんね。あ、なるほど。だから、うん、帰りは1号路。へえ。え、なんかクマ嫌いな電波とか出せないの？音はありだし。ドブネズミよけみたいな。これも山？山だよ。山です。登ってまーす。エベレストもね、下目印にして。下？そう。そんなにコロコロ転がってるの？エベレストは転がってる。転がってる。マジで。救出できないから。マジで。あの、それを目印に登るみたいな。そう。せやで。なんか頑張っても上から転がすらしいです。あ、そうなんだ。落ちてきているらしい。なんだっけ、もううまくいけば素人だっけ？ああ。綺麗になるんでしょ。マジかよ。本当に人間意識のために必要な。そうそうそう。たまになんか出てくるよね。へえ。でもあれなんか何回も展示してるとなんか腐ってくるらしい。そう。そうだよね。ずっと管理がかかんといかんもん。そうそうそう。いいジョボボボですね。ジョボボボが聞こえんよ。ジョボボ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 ボ。ちょっと我慢した後って感じ。確かに確かに。説教する説教。ねえ、あの授業後のね。二人になるしんどいよ。これはなんか白湯を飲んだ20代女性の朝のおしっこぐらい。穏やかだね。穏やかだね。癒されるな。癒されるの？俺たち死ぬかな。何回作っても崩しに来られてここから出られんくなるんや。マジか、かわいそうにな。カロリーメーターからな。確かに2日持つわ。よかった。何ですか、番宣ですか？サイの河原。サイの河原コラボ。サイの河原コラボですか？私ポット今サイの瓦を詰めるの。マジ瓦詰んだろ。皆さん見てください、触手みてえな木があります。これやばいっすね。エッチだ、エッチだ。すごい綺麗。ダメだ、俺はここまでだ。みんなありがとうね、今まで。頂上の景色見ようぜ一緒に。あと何メートルだろう。もうほら、もう上あんまりなくない？もうない。あとちょっと、あとちょっとって。
大人はいつもそうやって七こもりが登る山じゃねえ。初心者やろ。はあ、もうちょっとで着く。ドアケーブルカーで登ってきたと思うでしょう。実は6号だから。なめんな。せやで。指しか見てないから何も分かんない。もうすぐ山頂だ。あ、モコピのケツを追っかけてこのケツを追っかけました。なんだかな。もうちょっと景色見よう。開けた。あ、開けた。ナマコ？タマコ？ああ、ああ、頂上だ。天気も良いし。天気よ。え、富士山？富士山おるん？山しか見えない。山しかない。富士山も山ないな。あ、本当ですか。あ、ありがとうございます。ほんまやん。どれ？あそこ。あ、ほんとだ。めっちゃ綺麗。めっちゃ富士山やん。めっちゃ富士山。めっちゃ富士山って何やん。やや富士山ってあんのかな。やや富士山とかでもある。ある。富士山しっかりバッチリ富士やん。なあサラ、俺はやったんだ。登ったな。登ったぜ。なあモコペ。モコペ。何でもペモコペ。モコペ。あ、まね。おお。これが人工物か。いや。でもさっき人工物に苦しめられたけどな。そうだね。え、これずっとこんな感じなんですか。舗装されてるんですか。あ、そうなんだ。いやー、やっぱ自然って美しいですね。みんなの人生は冒険ですね。そうですね。急にどうしたんです。人生の話なんですよ。なんか生まれ変わった気分です。そうですか、はい、人には2種類いるんだなって。何と何ですか。山に登るか登らないか。え、登り坂あるじゃん。聞いてないんだけど。いいじゃん。降りるんちゃうの。開運だって。これは触っとかないかな。うん、触り方。触り方癖強なんよ。ASMR 風なんだ。いやらしいんかどっちなの。タコ。どこにあんの。山頂より景色がいい。どういうことですか。頑張って登ったのにこっちのがええやんけ。どこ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 。すげえ。すげえ。これさ、リフト楽しかった。リフト一択よ。へへ。あ、いやー、降りた降りた。膝が膝が。利用ありがとうございました。残飯絶対うめえわ。すごい美味しそう。下山飯イエーイ。ということで、いかがでしたか。引きこもりが引きこもりになってからの初の登山。トレッキングシューズと登山用バックパック、膝をサポートしてくれるレギンスをこのために購入して挑みましたが、ティーカッププードルを連れたワンピースの女子に抜かされたりしました。こういう抜きありはなんか辛いですね。しかし登山は人生と一緒、他人と競うものではないです。高みを目指して冬は行く。ということで、次回もお楽しみに。またねー。